もっと良いことのタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は、ヘブル人への手紙6章9節から12節までです。이보다 더 좋은 것이란 제목으로 히브리서 6장 9절에서부터 12절의 본문으로 말씀을 전하겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。だが愛する人たち、私たちはこのように言いますが、あなた方についてはもっと良いことを確信しています。それは救いにつながることです。神は正しい方であって、あなた方の行いを忘れず、あなた方がこれまで生徒たちに仕え、また今も仕えて、神の皆のために示したあの愛をお忘れにならないのです。そこで私たちは、あなた方一人一人が同じ熱心さを示して、最後まで私たちの希望について十分な確信を持ち続けてくれるように切望します。それは、あなた方が怠けずに、信仰と忍耐によって約束のものを相続するあの人たちに習うものとなるためです。 아멘. 사랑하는 여러분, 우리가 이렇게 말하지만 여러분에게는 구원에 이르게 하는 더 좋은 것들이 있다는 것을 확신합니다. 하나님은 불의하신 분이 아니므로 여러분의 행위와 여러분이 하나님의 이름을 위하여 나타낸 사랑을 잊지 않으십니다. 여러분은 성도들을 섬겼으며 또 지금 또 섬기고 있습니다. 여러분 각 사람은 같은 열성을 끝까지 나타내서 소망을 이루시기 바랍니다. 여러분은 게으른 사람이 되지 말고 믿음과 인내로 약속을 상속받는 사람들을 본받는 사람이 되어야 합니다. 아멘. アーメン。世界一の皆様愛しています。 사랑합니다. 예, 사랑합니다. 호르무조の海峡の中でいる青年たちのためにお祈ってください。はい。 아멘. You are my sunshine という映画があります。韓国のタイトルで、あなたは我が運命のタイトルです。田舎の独身の男性석주 또喫茶店の店員ウナの愛の物語です。この話だけを聞くととっても平凡に見えます。しかし、この映画が平凡ではなかった理由が一つあります。この映画はヨス、エイズ事件をモチーフにして作られた職員だからです。女主人公のウナがエイズ患者だったからです。世の人々の立場からすれば恋愛してはいけないし、結婚していけないの関係でした。保健所の人々や周囲の人々が二人を引き離そうとします。エイジは当事者だけでなく関わるすべての人に感染する可能性のある法定の転生病だからです。それにもかかわらず、映画は二人が結婚を暗示する場面で終わります。実際、この映画の試写会の時、この映画の実際の主人公となった二人は野外結婚式を挙げたそうです。それで人々は言いました。この二人の美しい愛は永遠だろう。しかし、数年前、テレビニュースで二人が離婚したという知らせが伝えられました。永遠だと思われた愛も、歳月の前では
冷めてしまったのです。ところで、生徒の皆さん、この世で最後まで愛し続けられるということは本当に簡単なことでしょうか？よく冗談で、あ冗談で結婚して3年までは愛で、その後は友情ときりで生きると言います。普通のほとんどの夫たちが話しました。人は最初は情熱的に始めます。なぜなら、その時は、アバタもエクボという状態になるからです。사랑의 콩깍지のこの目に入りましたね。しかし、様々な理由で、その情熱の簡単に冷めてしまいます。しかし、聖書は冷めない愛について語っています。聖書が語る愛の中で最も高い愛はアガペの愛です。この愛は神様が私たちに示してくださった愛です。私たちはヨハネの黙示録に出てくるエペソの教会のように神様から最初に受けた愛を忘れてしまうことがあります。私たちは。しかし、神様は私たちを最後まで愛してくださいます。今日の聖書箇所で、ヘブル人への手紙の筆者は、その愛をこのように表現しています。もっと良いこと、이보다 좋을 수 없다。しかし、ここで一つの疑問が生まれます。もっという言葉は何を指しているのでしょうか？それは前回私たちが見たヘブル人への手紙6章4節から6節までに出てくる人々です。神様は確かに経験し、恵みを味わい、精霊に預かったように見えながらも、ついに神様をて、離れて廃墟した人々についての恐れに警告の言葉でした。ヘブル人への手紙記者は、その警告で私たちを恐れ、恐れて縛りつけようにしているのではありません。むしろ、このように言います。だが、愛する人たち、사랑하는 여러분,私たちはこのように言いますが、우리가 이렇게 말하지만, そして続けてこう言います。あなた方についてはもっと良いことを確信しています。それは救いにつながることです。여러분에게는 구원에 이르게 하는 더 좋은 것들이 있다는 것을 확신합니다. この違いは次の二人の人生を通してはっきり見ることができます。ペテロとイスカリオテ・ユダです。二人ともイエス様の十字架の出来事の中で失敗した人たちでした。ペテロは人々の前でイエス様を三度知らない、言って否認し、地には呪いの言葉まで口にしました。イスカリオテ・ユダは
30枚でイエス様を売り渡しました。人間的に見れば、どちらがよりマジだというのは難しいでしょう。しかし、そのどっちの道は完全に違っていました。ペテロはニワトリが鳴いて時、イエス様と目が合いました。聖書はこのように記しています。先生、よろしくお願いします。はい。主が振り向いてペテロを見つめられた。ペテロは、今日鳥が鳴くまでに、あなたは三度私を知らないと言われた主のお言葉を思い出した。彼は外に出て激しく泣いた。 주님께서 돌아서서 베드로를 똑바로 보셨다. 베드로는 주님께서 자기에게 오늘 닭이 울기 전에 내가 3번 나를 모른다고 할 것이라 하신 그 말씀이 생각났다. 그리하여 그는 바깥으로 나가서 비통하게 울었다. 彼は自分の罪を握りしめてはいけませんでした。イエス様の眼差しの中にとどまりました。その眼差しは罪の定める眼差しではなく、最後まで諦めのない愛の眼差しでした。それに対して、イスカリユダは違っていました。彼は自分の罪を取り戻そうしました。イエス様のもとへ行かず、大祭司たちや長老たちのところへ行きました。この行動は自分の行為を正当化しようとする試みでした。彼はイエス様の苦しみを場へ行けませんでした。彼は激しく泣くこともなく、主のもとへ帰ってくることもしませんでした。それで彼は私たちにとって裏切る者、アイコンとなりました。ヘブル人への手紙6章4節から6節までが示している人がまさにイスカリオでユダの姿です。しかし、ペテロは違いました。ペテロはもっと良いこと、すなわち救いに直する愛を受けた人となりました。生徒の皆さんは、この愛の中で生きておられますか？これは言い換えれば、イエス様を通して救いを受けましたかと尋ねると同じ質問です。ところで、ここでヘブル人への手紙の筆者は、私たちに慰めの言葉を語りました。10節です。先生、よろしくお願いします。はい。神は正しい方であって、あなた方の行いを忘れず、あなた方がこれまで生徒たちに仕え、また今も仕えて、神の皆のために示したあの愛をお忘れにならないのです。 하나님은 불의하신 분이 아니므로 여러분의 행위와 여러분의 하나님 이름을 위하여 나타낸 사랑을 잊지 않으십니다. 여러분은 성도들을 섬겼으며 또 지금 또 섬기고 있습니다. 아멘. アーメン。もし私たちがもっと良いこと、すなわち救いを受けたものとして神様の中で生きるなら、その中で行った神の働きを、愛を神は永遠に覚えてくださると約束をれられました。たとえ私たち自身が考えても、神の前であまりも小さく取るに足らないことに見えることであっても、
神様はそれを覚えてくださると言われます。生徒の皆さんは、この御言葉の前にすでに賛美歌でそれを告白しました。賛美歌597番4節にこのようにあります。나 하는 일들이 하도 적어 큰 열매 눈앞에 안 되어도 주님께 죽도록 충성하며 생명의 멸류관 얻으리라. 我が働き小さく、豊かな実は見えねど命尽くして励めば主は冠をください。조용기先生のように、岡野先生のように、ハヨンジョ先生のように、大きな教会を建って多くの人々を神の御国へ導いた方の働きだけでなく、今日、生徒の皆さんが生徒たちのために行ったすべてのことを神は覚えてくださるということです。私たちが覚えていないことさえ神様は覚えてくださいます。マタイの福音書25章35節36節で羊のそばに座った人々にこのように言われました。先生よろしくお願いします。はい。あなた方は私が空腹であったとき、私に食べるものを与え、私が乾いていたとき、私に飲ませ、私が旅人であったとき、私に宿を貸し、私が裸のとき、私に着るものを与え、私が病気をしたとき、私を見舞い、私が牢にいたとき、私を訪ねてくれたからです。 너희는 내가 줄일 때 내게 먹을 것을 주었고 목마를 때 마실 것을 주었으며 나그네로 있을 때 영접하였고 헐벗을 때 입을 것을 주었고 병들어 있을 때 돌봐 주었고 감옥에 갇혀 있을 때에 찾아 주었다 할 것이다. アーメン。この言葉を聞いた人々は、主、いつ私たちがと言って、自分たちがいつこのようなことをしたのかを尋ねます。その時の答えは何でしょうか。先生、よろしくお願いします。誠にあなた方に告げます。あなた方がこれらの私の兄弟たち、しかも最も小さい者たちの一人にしたのは私にしたのです。 너희가 여기 내 형제 자매 가운데 지극히 보잘것없는 사람 한 사람에게 한 것이 곧 내게 한 것이다 할 것이다. 아멘. 私たちが主の愛の中で行うすべてのことを神様は覚えてくださいます。ところで、教会の中ではマルタとマリアの二人を比べながら、より良い信仰について語ることがあります。生徒の皆さん、この部分についてどう思われますか。イエス様はそのどちらが一つを軽んじることはなさいませんでした。むしろマリアがイエス様の足元に座って、御言葉を聞くことを良い方と言われました。イエス様のために食事を準備するマルタについて、それが間違っていると一度も言われませんでした。もしマルタのその奉仕が良くなかったなら、聖書には記されていなかったでしょう。マルタの奉仕は
神とすべての生徒たちが覚えることになりました。今日のお言葉を、御言葉をここからさらに一歩進みます。しかし今日の御言葉はここで止まりません。神様が私たちの小さな愛と奉仕を覚えてくださるという事実は、私たちに大きな慰めになります。しかし、ヘブル人への手紙の筆者は、それではこれからどのように生きるべきかという問いへと私たちをさらに一歩導きます。11節と12節でヘブル人への筆者は命令するのではなく、心から願うことを願うと言っています。私たちが切に願うことは、これは史跡ではなく牧者の心です。そしてそれは私たちが愛する子供たちに願うと同じように、神様が私たちに願っておられる心です。救われた生徒たちが途中で止まらないように、後ろへ尻がないようにという願いです。それでヘブル人への手紙筆者は、救いの後の人生をこのように説明します。先生、よろしくお願いします。はい。そこで私たちはあなた方一人一人が同じ熱心さを示して、最後まで私たちの希望について十分な確信を持ち続けてくれるように切望します。여러분, 각 사람은 같은 열성을 끝까지 나타내서 소망을 이루시기를 바랍니다. 救いは一瞬で与えられましたが、希望の豊かさは最後まで歩む過程の中で現れます。そして12節では重要な言葉が次加えられます。先生、よろしくお願いします。はい。それはあなた方が怠けずに信仰と忍耐によって約束のものを相続するあの人たちに習うものとなるためです。 여러분은 게으른 사람이 되지 말고 믿음과 인내로 약속을 상속받는 사람들을 본받는 사람이 되어야 합니다. これは一人で努力しないと、しなさいという意味ではありません。すでに神様に最後まで導かれ、信仰と忍耐によって約束を受けた人々を見つめながら歩みなさいという招きでした。ヘブル人への手紙が語る信仰は、輝くように始まりではなく、静かであって最後まで行く信仰です。私たちが最後まで進むことが良いではないことは、ヨハネの黙示録7つの教会への手紙の中によく現れしています。時間の関係でテアテラの教会だけを見てみましょう。テアテラの教会はヨハネの黙示録に出てくる7つの教会の中でもとっても独特な教会です。主はテアテラの教会に向かってこのように語られました。先生、よろしくお願いします。はい。私はあなたの行いとあなたの愛と信仰と奉仕と忍耐を知っており、またあなたの近頃の行いが初めの行いに勝っていることも知っている。 나는 내 행위와 내 사랑과 믿음과 섬김과
오래 참음을 알고 또 내 나중 행위가 처음 행위보다 더 훌륭하다는 것을 안다. 테아테라노 교과인이 아이모 아리, 신고모 아리, 호시모 아리, 닌타이모 아리 마시다. さらに驚くべきことに時が経つほど、その行いは滅びるところがむしろ初めよりも多くなっていました。ところで、生徒の皆さん、このような当選された教会がなぜ問題だったのでしょうか。テアテラの教会の問題は止まっていたのではなく、誤った方向に進む続けていたことでした。彼らは愛と奉仕は続けていましたが、同時に真理と妥協していました。主はその教会はイゼベルという女を容認していることを叱責されました。外から見ると熱心で勤勉に見えますが、その勤勉さが最後まで握り続けるべき真理の上に立っていたのです。まさにこの点で、ヘブル人への手紙6章11節と12節の見言葉が私たちにさらに明確になります。ヘブル人手紙の筆者は単に引き続け熱心にしなさいと言っているのではありません。同じ熱心さを示して最後まで私たちの希望について十分な確信を持ち続けてくれるように切望しますと語っています。같은 열성을 끝까지 나타내서 소망을 이루시길 바랍니다. つまり、熱心さえも方向が必要だということです。ただ熱心に進むことが重要なのではなく、最後まで進むべきところへ向かって進むことが重要だということです。それで12節ではこのように付け加えています。それはあなた方が怠けずに信仰と忍耐によって約束ものを相談するあの人たちに習うものとなるためです。여러분은 게으른 사람이 되지 말고 믿음과 인내로 약속을 상속받은 사람들을 본받는 사람이 되어야 합니다. 테아테라노 교과위와 김벤 되시다가 미나라 우베키오 다이쇼오 미오시나테 이마시다. 彼らは世の教えと妥協し、目に覚える成功と安定の中で信仰を保とうしていました。しかし、ヘブル人の手紙、筆者は語ります。見習うべき対象は環境に適応した人ではなく、信仰の忍耐によって約束を最後まで握り続けた人々です。生徒の皆さん、ヘブル人への手紙が語る信仰とは、最初よりも後の行いが多くなる活動ではなく、最初に受けた約束を最後まで握り続けて信仰です。輝くような始まりよりも、
静かってあっても最後まで進む信仰。これこそがヘブル人の手紙が私たちに示そうとしているこれよりも良いもの、すなわち救いに属する人生です。信仰を守ることがますます難しい時代に入っていることを生徒の皆さんも感じておられるでしょう。しかし、いつも申し上げるように、私たちがイエス様を信じやすかった時代は一度ありませんでした。重要なのは時代ではなく、私たちが誰を信じ、誰を握り続けるいるのです。今日の聖書箇所12節ははっきりと語っています。私たちが信じ、握り続けている神様は不義ではない神様、すなわち義なる神様です。世の人々は不義を嫌うと言いますが、実際にはこのように100%を義なることは一つもありません。それにもかかわらず、人々は教会の中で不義を理由に神様を離れ、イエス様を信じないと言います。私たちがどれほど、私たちを見るのではなく、神様を見なさいと言っても、人々は私たちの小さな過ちは弱さぎ通して神様が次第に遠ざかっていくのが現実です。私たちもまだ生活の中で一度嘘もなく生きることがどれほど難しいかをよく知っています。生徒の皆さん、だからこそ私たちが見つめるべきお方は自分自身ではなくイエス・キリストです。神様は不義ではないお方であるゆえに、私たちの罪をそのまま見過ごされず、その罪を代わりに十字架でイエス様に負わせられました。これが私たちが握り続ける信仰の根拠であり、希望の理由です。愛する生徒の皆さん、世が揺れるほど、人の弱さをさらに現れるほど、もっと良いこと、すなわち救いをますます固く握り続けください。最後まで信仰と忍耐によって相続を、約束を相続する人たちに道を歩み、静かであっても最後まで進む信仰で生ける私たちとなりますよう、主に皆によって願います。私たちにもっと良いこと、さらに救いを与えられた主イエス・キリストの恵みと神の愛と聖霊に慰めと交わりがエデン福音教会の生徒の共にありますように。アメン。アーメン。